皆さんこんにちは。こんにちは。中村さん本日もよろしくお願いします。よろしくお願いします。先日中村さんがバンテリンドームで解説をされていた時、はい、私、はい、ダゾーンで見ていたんですけど、ありがとうございます。ありがとうございます、はい、ネオさんが投げられていて、うん、いや僕もね初めて生ネオを見ました。生のネオのピッチャーを見ました。、はい、まあ映像とかね、はい、キャンプでちょろってたブルーペンだとか、まあ、お遊び程度のピッチャーの真似事は、はい、まあ、僕らがいた時も彼やってたんですけど、はい、試合で本当に、ま、投げてる姿を見たのは、はいはい、初めてでした。いや、うん、どうでしたか。いや、なんか普通にピッチャーだったんですよ。普通にピッチャーになってましたもん。なってましたね。まあ、なって、まあ、結果でも抑え方が、はい、もうしっかり抑えてるんですよね。運とか月じゃなく、はい、僕解説でのピシャピシャピシャってもうピシャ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 言ってたんですけど、ね、3ピシャだとかなんか、まあ、わけわかんないこと言ってたんですけど、はい、もうね、まあ、その前の巨人戦も岡本君の時に登板して高めの三振取って、うん、はい、ね、ヤクルトの時は塩見君高めの三振取って、はい、同じようなボール投げるたんびにボール、まあ、スピードもね上がってきてますし、うん、なんでしょう、キレが良くなってて、あと変化球の精度が、はい、あのスライダーなんてやばかったですね。やばかったですね。はい、それは相手バッターもね、はい、ちょっと変な雰囲気で変なプレッシャーが、今までお前野手やってたのピッチャー来んなよって、もうバッターもちょっと嫌なとこあると思うんですけど、もうよすね、他球団も真面目にネオのことは研究データに入れていくんじゃないですか、これからは。それぐらい投げるたんびによくなってますよね。ネオさんが投手に変更になるってなった時、それ初めて聞いた時どう思いましたか。いやー、まあ多分ネオに怒られるかも分かりませんけど、はい、まあ、聞いてないことを、見てないことを期待しますけど、はい、なんか野手がダメになったのかなって僕思ったんですよ。だから野手失格になったのかなと、うん、野手ではプロでは生きていけないんじゃないかと判断されたんじゃないかなって僕は解釈したんですよ、うん、もう最後もじゃあピッチャーやりなさいという流れなのかなと申し訳ないけど正直思いました、うん、はい、もう野手失格でピッチャー行けっていう、うんうん、でもね、蓋開けたらね、はい、あ、こういうことかというふうに今はもう気持ちが、はい、さすが現場のね、はい、人たちはね、よくやっぱ毎日見てるわけですから、はい、まあネオにとってどちらがいいのっていうことを現場が判断して認めてピッチャーをやらせたんじゃないかなというふうに今は 100% 思ってます。試合出るたんびに良くなる、投げるたんびに何かが良くなる、この選手はもう成長があるので、たまたま良くてあとダメだったとかこうたくさんいるわけじゃないですか、はい、ネオに関してはね、投げるたんびに日を増すごとにだんだんもう数字的にも打ち取り方も立派に抑えてるし、それこの先ずっといったらね、もう本当勝ちゲームに投げるんじゃないかなというぐらいの期待感を持たせるようなバッターの抑え方ですよね。ね、いや、なんかこう将来は先発でみたいなことをこう立浪さんがおっしゃってるみたいなので、うん、のどちらがいいですか。いや、先発がいいです。先発で投げてるのちょっと見たい。まあ、先発にしてもね、将来的なことで中継ぎにしても、うん、はい、まあしっかりまだまだたくさんやることはあると思うので、うん、ピッチャーとして、はい、でもね、やはり能力の高い選手なので、うん、まあ、先発でも中継ぎでもね、うん、まあやっぱり先発にしてもね、さすがに長いイニング、やっぱり先発の条件というのはまあ最低5回は投げないといけないので、まあそこまでの体力があるかどうかということと、だったらまあ今年はまあ負け試合でもね、6回でももしかして勝ち試合でも中継ぎの方がまあ、今年に関したらいいんじゃないかなと思いますね。先発だとある程度その配球がバレやすくなってきますよね。あ、中継ぎに入ると大体1イニングなので、
その配球なんであんまり関係なく、その日のいいボールを中心にキャッチャーを要求してくるので、はい、まあ、もし先発に転向になるとしっかり相手のバッターのね、強弱、弱いとこ強いとこも研究しないといけないし、もう一つ先発するためには何か一つ緩いカーブだとか、やっぱり何でもまっすぐスライダーと目いっぱい投げてやっぱこれ体持たないので、はい、まあ、遊び玉って言ったらおかしいですけど、まあ、そういう緩急系のボールを、まあ、一つ緩いボールがないと、うん、一回り抑えても二回り目に捕まる率は高くなってくるので、うん、だからで、まあ、同じチームの柳が良くなったっていうのはやっぱりがぜんカーブを投げる率を高くしているので、はい、まあ、そこで少し負担もなくなって、まあ、長いイニング投げれるようになってきているので、まあ、大野雄大しても少しねスライダー系を多くして長いイニング投げ、あの2人は投げないといけないので、はい、だから、まあ、根尾に関してもね、はい、まあ、投げれる投げてないのか投げれないのか分かりませんけど、まあ、先発やるなら一つそういうボールがね、はい、カウント取れるボールがあれば、まあ、1イニングでも、うん、少し長く投げれるようになるので、はい、結構今中日、ね、中継ぎ陣が苦労しているような印象も、抑えはいいピッチャーがいるのに、そうなんです、これはね、はい、まあ、中日の投手陣が見てないことを期待して言いますけど、はい、やっぱネオプレッシャーでかかってるんですよね。え、打たれちゃダメだとか、やっぱりそうじゃないですか、ネオが今ビシッと投手ネオとして抑えてるわけじゃないですか、はい、行くのは考えただけで嫌ですよ、絶対抑えないといけない、ね、しかも三振取らないといけない、やっぱり力むでしょ、今までなかったプレッシャーが来てる、そんなプレッシャーがかかってるんですか、だから、もうすぐいいことなんですけど、はい、投手ネオがあそこまである程度最初はね1割2割ぐらいでもう大体大半ダメだって言ってたのが今5分になってもう今なんてもう7割8割ぐらい、いや中日のファンの人多分8回行けぐらい思ってると思いますよ、もういやいや本当にね、本当に本当にね、周りがネットとかでもうどこ見てもネオ一色じゃないですか、やっぱりピッチャーきついっすよと思いますよ、俺らずっと何十年もピッチャーやってきて練習してなんであいつポンと言ってすぐ抑え、しかもすごい抑え方する、まず岡本選手巨人の4番から完璧に抑えましたからね、いやまだこうやってまだね、はい、こうやって笑って話してますけど、これ真面目にあと何試合か続いたりやったらこれ笑ってられないですよまあまあチームとしてはね、 だから僕はなんかなんかピ、まあ、特に中継ぎの投手陣に変なプレッシャーが まあ、かかってないことを期待しますけど、かかってんじゃないかなと思いますね。中日、あ、ね、スネオ投手が、ね、活躍してくれたら中日とするとだいぶ戦力アップには、まあ、戦力アップだし、ね、球団はホクホクだし、うん、それはもう、全てがいいですよね。あの球場で根尾さんがコールされた時って球場どんな雰囲気に、僕それ今言おうとしたんですけど、はい、みんなピッチャー変わるじゃないですか、はい、一回静まるんですよバンテリンドームが誰一人声出さないですよ、コールかかるの待ってるんですよおお、はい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 、例えばピッチャー誰だから誰々変わりまして、まあまあピッチング5時で監督出て、はい、ピッチャー交代、はい、一瞬シーンとなるんですよ、すごいね、できればピッチャー、まあ、ネオじゃなければみんなそこでわーってザーみたいな、うん、でまた来てお答えする、うん、それにまたシーンとなるんですよ、面白い、お、本当面白いですよ、面白い、はい、でネオって言ったらムワーってなるすごいですよねこの間のバンテリンは本当そうだった、で僕も解説しながら なんか急に静かになったのかなと、それが2回3回続いてたらなんか本当に誰一人声出さないですよ。なるほど。もうよし来るんじゃ来るんか来るんじゃないかって。あと一つ面白いのは、はい、まあ、ちょっとね終盤挨拶つくともうお客さん帰るじゃないですか。みんないる、うん。もしかしたら投げるかもしれないから。みんな生根を見たくてまだ座って座ってます。
すごい効果をもたらしてますね中日。いやまあファンもそうですし見てる僕らもなんかそっち方向に吸い込まれて、こう前のめりになりますね。もう解説ほっといてじーっとこう見て見ちゃってなんか喋ってくださいって言われましたけど、ね、寝よ出ましたよ寝よ出ましたって言ってそんなこと言って、でもなんか不思議とね、なんかそういう風に期待があるのか、まあね一応3年間一緒にやってたので、はい、うん、まあ別に野手でもピッチャーでもね、僕はどこでも彼がね一年でも長く野球人生できて、はい、なおかつ成績残すのが一番いいと思ってるので、うん、でもなんか本当に吸い込まれますね。あいつ練習しまくるから太らないんですよ。はあ、あいつ一日中練習やってますよ。気づいたら。しかし面白いのが一人であいつ練習やりたいんですよ。あ、そうなんですか。だって寮でもちゃちゃちゃと飯食ってパッと電気ついたら3時間ぐらい一人でずっとティー打ってるとか。何1年目の時もね、うん、まあ、寮長っているじゃないですか、はい、寮長が本当にね困ってましたよ、うん、もちろん練習することはいいですけど、はい、ずっとあいつは、まあ、練習からファームで試合して、うん、ね、ちょっとまた練習して、うん、まあ、俺はちょっとゆっくりしてご飯食べてそこから一人で練習する。3時間も4時間も。先日岡本選手三振取った時に、はい、うん、なんかもう会場の雰囲気までも、うん、こう一気にガラッと変えてしまうみたいな。そうなんですよ、ね、あれはね、はい、僕はどっかで見てたんですけど、はい、ワンポイントで出た時ですよね、はい、なんか三振取った時なんか鳥肌立ってる自分が恥ずかしかったですけどいやでもねやっぱり盛り上がって、うん、次ね、はい、大ファンの高橋さんがね、はい、まぐれでホームラン、まぐれでなんか一瞬もう同点逆転までのね、はい、状況まで作って簡単には負けなかった試合になったんですけど、はい、正直ありますね、うん、そういう不安の力っていうのは間違いなくあるし、はい、球場がなんかいけそうな、はい、一応雰囲気にはなる効果、ね、ネオ効果は絶対あると思いますね、うん、一体感がすごい、ね、うん、それこそ現役時代の立浪監督がね代打で出た時みたいな、もう同じだと思いますね。もうみんなが待ち構えてる、うん、まあ、立浪監督の時はね何となくみんな読んで、ね、あ代打来るなって言って、うん、まあ根尾の場合はねまだピッチャーなので、うん、今ちょっと負けゲーム投げてるので、はい、これがもし7回とか8回ね、うん、仮にですよ、固定されるようになったらもうみんな待ち構えますよね。ね、待ち構えて。そうですよね。いやでもね本当にその雰囲気は立浪監督以来間違いなく名古屋は来ると思いますよ。私実は7月の8、9の広島戦、うん、バンテリンドームで観戦します。普通に、はいお客さんで普通に。やっぱりプロ野球ってそうじゃないですか。お客さんがどんな形でも、まあね、勝った負けたも見たいし、選手も見たいし、うん、はい、まあ、目的は何でもいいと思うんですよ。やっぱり球場にどうやって一人でも多くお客さんがね、うん、まあ、中日だけじゃなくね、はい、だからビッグボスもそうじゃないですか、うん、なんかそういう効果があればね、やっぱりプロ野球は、うん、また良くなってくると思うので、まあ、それがプロ野球選手だと思うので、まあ、その効果はね必ずあると思いますよ、うん、まあ、ちょっと寂しい言い方かも分かりませんけど A クラスにはねまだ全然チャンスあるので、まあ、ちょっと一つそこに、ね、目標を置くのも一つ手かなと思いますね、はい、本日もありがとうございました。ありがとうございました。はい、ありがとうございます。この間ヤクルト1000奇跡的に手入ったんですよ。どうやってですか。コンビニの家の前にコンビニあるんですけど、はい、一応シール貼ってあるんですよ、ヤクルト1000って必ずないんですよ。でたまたま店長がいて、はい、店長これ貼ってあってこれみんな期待持つから深夜に2本だけ入ってくるらしいですよ。たった2本深夜に、はい、2時とか3時に、はい、運んでくるらしいですよ。2本か3本だけ2本だけえ2本って2本だけもうそこら中もう人気ありすぎて2本しか入らない。へで、じゃあ今度取っといてって言った時に冷蔵庫見た時に俺が飲もうとしてあったからそれを売ってもらって初めて1本ゲットした。おめでとうございます。
いかがでした？まだ飲んでないですよ。100意外と高いですよね。160万円で、はい、そう。だって寝る前飲まないとダメなんですよ。なんかいいらしいですよね。